コーヒーフレッシュの主成分は、植物性油脂。専門家に聞いてみた。コーヒーフレッシュは水と油を乳化剤で混ざるようにし、増粘多糖類でとろみをつけ香料で香りを足し着色料で白くしています。通常のミルクだと数日で飲められなくなってしまいますが、植物性油脂を使うことで数ヶ月持つことができます。ちなみにメーカーによってはミルクを足して作られているところもあります。喫茶店でコーヒーに入れるミルクはその場で飲むのでほとんどが生クリームだと考えられるので、喫茶店ではミルク感を味わってください。ミルクでも油でも美味しければいいのよ。コーヒーにバターオリーブオイル生クリームコーヒーフレッシュ。そんなに入れたらコーヒーの味が。じゃあ油っぽい